ニューヨーク市の旗は中央に青い支柱の入った青、白、オレンジ色の三色旗である。三色旗のデザインはマンハッタン島にニューアムステルダムができた1625年に使用されていたオランダ共和国の旗であったプリンス旗に由来する。現在の旗は1977年12月30日から採用されている。この時、支柱に記されている都市が 1664年より1625年に修正された。またこの時、支匠の中にシー e ルームシビタタスノビエブラサイト、ラテン語で記すかどうかがオプションとなり、二つのデザインのバリエーションが認められた。ニューヨーク市長オフィスは、支匠の上部に青い五つの星の子が描かれた独自の公式なバリエーションを持っている。旗はマレニダが時々、 中央の首相がプリントされていないものが使用される。これはシンプルな青、白、オレンジの三色木となる。オレンジはオラニエコーウィレム一世の後にオランダの色として採用された。旗は市内の至るところで頻繁に使用されている。ニューヨーク市庁舎や他の行政ビルでは常時掲げられている。旗はまた多くの公共のビル、私有の住居。 公園、ヤンキースタジアムでも使用されている。ブロンクスの旗は水平のトリコロールデザインとなっている。一番上の帯はオレンジ、真ん中は白、そして下は青となっており、伝統的なオランダの旗と同一色を採用している。旗の中央には栄誉と名声を意味する月景感がブロンクスの名前の由来となったブロンク家の紋章を囲んでいる。この家紋のシールドは、 海から光線を放ち登ってくる太陽の顔が描かれている。これは、平和、自由、そして交易を表している。クレストは東を向き和を広げた和紙で、古きを忘れない、新しい世界の希望を意味している。シールドの下部に記された文字、ネシード・マリスは、苦のモットーで、悪には屈せずを意味する、ラテン語のフレーズである。ブルックリン・ブルックリンの旗は、 白地の中央に紋章が描かれている。紋章内にはローブをまとった若い女性が明るい青の背景の中でファスケスを抱えて佇んでいる。ファスケスは調和を表す伝統的な象徴である。その図を取り囲んでいるのは暗い青のリングでオランダ語のフレーズインドレットメイクとモットが記されている。これはユニティメイクスストレングスという意味である。またそのリングの中には ボロー・オブ・ブルックリンの文字も記されている。その紋章の内側と外側の飾り枠は金色である。この紋章の基調となる色は、区の色として受け止められている青と金を反映している。マンハッタンの公式の旗は、ニューヨーク式式と類似している。式との違いは、師匠の代わりに苦笑が用いられている点である。苦笑も、基本的に師匠と同じデザインだが、 二つの星が下部に描かれており、月景館の代わりにボロー・オブ・マンハッタン・ノー・ベンバー1-1683の名文が文章を取り囲んでいる。この年月日は EN ・トーマス・ドンガン総督によりニューヨーク植民地に12の軍が設置された時であり、この時に現在と同じ領域でニューヨーク軍が設立された。以前は マンハッタン区とニューヨーク市の旗は同じものであったが、公務の行事の際には、ザ・プレジデント・オブ・ザ・ボロー・オブ・マンハッタン・ニューヨークという名文で取り囲んだデザインを用いていた。クイーンズ・クイーンズの旗は3つの水平の帯がベースとなっている。上と下の帯は青で、真ん中の帯は白である。これらの色は、初代ニューネーデル・ランド総督 EN、ウィレム・キーフとの紋章を表している。 旗の中心には、リングの内側に、チューリップとバラが描かれている。旗の左上には、女王の冠が描かれており、冠の下に、クイーンズクを意味する、クビンズ・ボーラブと記されている。貝殻ビーズでできたリングは、かつてこの地域がスイナッキーを、白いビル群は、スタテンアイランドの人々が住む都市の景観を、表している。オーバルの中央には金色で、 シュタットンアイランドと記されている。その名前の下には5本の青い波線が描かれており、これはスタテンアイランドを取り囲む水系を象徴している。以前のスタテンアイランドの旗は、ブロンクス、ブルックリン、そしてクイーンズの旗と同じ時に採択されたもので、ネイビーブルーの旗の中央にオレンジの紋章が描かれていた。この紋章には2羽の水鳥が描かれ、 リッチモンド・ボロー 1663-1898S ニューヨークの文字が記されていた。リッチモンド・ボローとは以前のスタテンアイランド区の名称である。ありがとうございます。